はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。ヴィーナスイレブンビビットやっていきたいと思います。おっと、物語ですね。さてですね、今回は試合でですね、夏の1ページっていうのがあります。こちらをやっていきたいと思います。イベントリーグです。お、いいですね、この浴衣姿。一方、夏も終わりです。もう8月30日になったばっかりなんで、あと2日ですか。夏休みはそういうのがあるんですよね。引きこもり。さてですね、早速初級から試合やっていきたいと思います。まあ何もしないでも勝つでしょうということで、ワードだったよな。さあ、これでもちろんポイント重視のセミオートでいきます。ポイント欲しいですからね。テクニカルアルマ、ポイントをどんどん稼いでいきます。さあ鮮やかに返しますと、ここでおっと、なんだこれ、残り時間があまりない。さあそうそう決めないといけないはずだが、時間がないんじゃないの、ほとんど。シュート、
来た、ルーミーストライク。抜けました。先取点。前半戦終了ですね。さあ、早くもスタミナ切れてる選手がいるぞ。てか、もう切れてるじゃん。その前にディフェンダーの方が危ない。彼女に変えましょう。チェンジです。よく頑張ったと思うんですが、彼女に変えて後半戦いきます。さあ、ルーミン。取った。さあ、ついついと。春胸は。さあ、そろそろ決めに行きたいが。上野由紀奈だ。おっと、しかしこれには渡さない。さあ、雪菜ダイレクト。ギリギリに決める。これ試合終わるでしょう。お、海へ行きますね。こうクラゲ出てそうだな、この時期だと。この子の運命は。ん？何だろう。この。どういうこと？カメラを撮り、写真の撮り方を教えてますね。カメラ女子。ポイントアップチャンス。かける3。さあ、これイベントポイント650を獲得しました。ちょっとですね、ここでう
チームの編成を、変えてみましょう。これでいいかな。さあ、夏を1ページ、次の段階いきたいと思います。さあ、引き続き順調に進んでおりますが、相手を水着ですね。ポジティブパス。おっと、どうしたんだ。ちょっとバテてますね。まあ、点を取れてないっていうのがなんとなく嫌だが、超えた。さあ、ゴール前。さあ、ルミンに渡った。ルミンさえ来た。抜けたと思ったら入らなかった。残り時間があまりない。おっと、簡単にはいかないぞ。さあ、抜けた。さあ、ラストチャンスかな。おっと、PK 戦に突入だ。さあ、これでどうなった。お、結果が出ていない。
ではない。マジで？どういうことよ。夏休みの宿題ってやっぱりテーマになりますよね、この9月に入ろうとした時期は。キモノクローブ。ルンルン。まだ喧嘩がついてる。あ、勝ったみたいですね。キープ。確か勝ち点は1。さあ経験値を稼ぎます。さらにポイントアップのチャンス。かける3。さあ31市場ですかね。どんどん行きましょう。そうそう、勝ちに行かないといけない気はするが。すごいな、7って。さあそろそろ相手も強くなってくるはずですが。立てます。あっと、これ開いた。おっと、カットした。またカットだ。なんか、おっと、なんだこれ。いつの間にか戦死点。前半戦幸先よいスタートですね。さて疲れは、シャーロットはちょっと気になりますね。影山見ようと変えてみるか。これだけで後半戦いきましょう。
取り切った。NG パスが決まってさえ戻していく。さして、シュート決められるが、シュート決まった、エメリーです。しました。さあ、海にやってきました。誰だろう。監視員登場。これは写真ちゃんのとこでも見た公園ですね。カットモデルなんか怖そう。なんか丸坊主にされそう。サッカーカットがしたいのかサッカーがしたいのか。もう泣いてる。さあ、ポイントアップチャンス。あんまり惜しくなかった。さあ、受け取りボックス。もう一試合ぐらいかな。ちょっと、そうそう、眠くなってきました。初球4まで行きましたね。と思ったら、行動力は足りないんだ。まあ、ヴィーナスハートでしか回復できないのか。いいアイテムなかったっけな。
今2ですよね。交換所。ここら辺で終わりましょうか。はい。高評価ですね、コメント。また、最後に流れる、関連動画、動画プレイリストなどを見ていただければ嬉しく思います。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。